ラジオやかさぶです。はい、ニョキニョキ。あ、そうなんです。都内から話しとこう。当日はまたほら、縁日があるじゃないですか。うん、あ、そうだね。13時ですかね。そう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 。はい、2時から5時。1時から違う、2時から5時だよね。2時から5時ですね。はい。いまだに全くなれません。ねえ、次ダックのあそこにいるのどうすんだろうなと思ったら、ゆっくり歩いてきたよね。つなげて、まあ、あの大物なのか。座高を高めてね。情報バズ言ってください。あ、はい、はい、11月の30日の土曜日ですね。の先ほど時間どうなんだって話だったんですけど、2時から5時の3時間ですね。麹町リンクにて、はい、クリエイティブ縁日ということで企画させていただいてるんですけれども、今回集まったブースの方がかなり特徴的というか、あの生活にすごい役立つっていうか、お得になるようなのが多いなっていう感じなんですよね。お得とか、あるいはその知るっていうところでちょっと生活にこうガラッと変わってくるかなっていうのが多くて、例えば日々何気なく過ごしてると思うんですけど、その中で自分の健康どうなってるのっていうところが目で見えたりとか、あとはそのお水って誰でも飲まれるじゃないですか。そのお水っていうところで、その体にいい水ってこんなものでこんな味とか、さらにそれで入れたコーヒーってこんな味とかもそうですし、そうそうそう、そういった美容健康の他にも、例えば今回あの電気って皆さん使われるじゃないですか。電気ね、はい、あのリンクのっていう会社ってあの不動産の会社なんですけど、やっぱ電気って切っても切り離せないところで、例えば普段使ってる電気代が何の手間とかもなく、3分の2ぐらいとか半分ぐらいになったら結構嬉しいかなっていう。かなりありがたいですね、はい、うん、今桜井さんがこれはやばいって言ってすごい推してるものがあるんで、そういう情報のシェアリングがあったりとか。ちょっと聞かないとね、はい、そうなんですよ。数千円とか安くなっちゃったら結構大きくないです。さっきのバーベキュー代タダになっちゃうかもしれない。そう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 、本当だよね、毎回旅に行けちゃうかもしれない。そうそうそう、屋形船なんか月一乗れちゃうかもしれない、ね、どうすんだよとか、あるいはそのキリンさんのそのなんていうんですか、シンクロメッセージっていうのかね、とかっていうのもやっぱ日々の中に取り入れやすいものだったりっていう、そのフラッと来ていただいてで、何気なく参加していただくだけで何かこう日々が少し変わっていくような、そういうテーマ性になってるなっていうので、今回ちょっとワクワクしているところではあるんですけれども、企画者がワクワクするイベントってのはね、一番です、一番ですね、面白いなっていうところで参加者も固まっていきまして、はい、うん、で参加する方っていうのはやっぱりあのブースも決まってきまして、参加者っていうそのお客さんですよね、うん、は入場は無料で、おうおうおう、はい、できまして、はい、あとはブースごとにこう興味があるところで、うん、まあ、ワンコイン以下ですよね、どこも、うん、はい、で受けていただいて、で全部回るとなんと駄菓子がもらえるというキャンペーンそのままにね、はいはいはい、ニョキニョキ隊の方も当日は、まあ、私はちょっと影の動きというところで、うんうん、実は前田の方が立ってますので、あ、前田のね、はいはい、何かありましたらこう話しかけていただければニョキニョキと対応させていただきます。誰でももうポンってきてポンって入って、はい、もうポンってきてポンって入っていただいて、おうおうおう、もう途中事前予約とかいらないようなく、はい、フラーって感じがぴったりかな。そうです、フラーっと来ていただいて、ふわっと持ってっていただけたら、そうですね、あ、なるほどね、はいはい、途中参加、途中抜け、ちょっとだけ最初から何でもありの、うんうん、あ、何でもあり、はい、はい、最初から最後まで行けもいいんだ、はい、まさに縁日というような感じで、ね、はい、うん、見ていただければと思いますので、はい、こうご期待ということで第2回目、はい、ね、第2回目楽しみにしていただきたいと思います。はい、はい、ありがとうございました。はい、お願いします。ありがとうございました。はい。